根性さん誕生日おめでとうございます。改めまして大島浩樹です。今日はよろしくお願いします。高松、ラフハウスに来て5年になりますけども、5年目にして初めて、誕生日に呼ばれました。とても光栄であります。ありがとうございます。僭越ながら1曲だけちょっと2人でコラボさせてもらってもよろしいでしょうかね。皆さん、おいえ、久しぶりにエレキ弾かせてもらっていいですかね。どうぞどうぞ。いやいや、しかも人のやな、自分のじゃないっていう、自分の持てんのか自分の弾かへんっていう。これええギターやね。もうだいぶ弾き慣れてきたこれ。いやいや、一曲だけちょっと僕の大好きなボブ・ディランの歌を歌います。よろしく。How many roads must I walk down before you call him the man? Isn't there many seeds must wipe the sea before see you sleep in the sand? Isn't there many times must I gamble high before they fall ever high? Just a my friend, it's blowing the wind. Just a my friend, it's the wind. 本気だ、根性の部屋。時が過ぎれば元に戻るのだろう。 どれだけ時が過ぎれば忘れられるんだろう。 どれだけ過ちを犯せば人は気づくんだろう。 でも答えは風の中に漂っているだけ。 でも答えは風の中に明日をなくせば満足するのかな。どれだけ人を殺せば満足するのかな。どれだけ金を儲ければ満足するんだろう。 でも答えは風の中に漂っているだけ。 でも答えは風の中に漂っているだけ。
答えは風の中に漂っているだけ。今度のぶや、大島先生にビールを。ここでじゃあちょっと昔話をしましょうかね。高松にコックスっていうバンドいましてね、まあ、あのトリオでないわ、4人なんやけど、ベースレスで今頑張ってるんですけど、まあ高校生の時から知ってて、で、おお、あ、じゃあ改めましてどうもありがとうございます、乾杯。メンバーの誰かが亡くなるまでずっとやり続けますね、よろしくお願いします。ということなんで、あの年上はあんまり入れないようにします。まあまあ、あのコックスっていうバンドがいまして、で僕も高校生の時にあのロックバンドやってまして、でまあ、あのやっぱり田舎なんでね、そんなしいろんなバンドしてました。で一時やっぱりあの天狗になる時期もあるんですね。あのなんか俺が一番高松でかっこええやとかね、いろんな天狗になる時があって、はい、電話です。大丈夫ですか。はい、でまあいろいろやったんですけども、大人になってですね、やっぱりあの自分のできないこともいろいろ分かってきだして、であと若い才能ですごい、まあ、大島君みたいな子も出てきだして、やっぱ人生で経験していろんなものを勉強したいなと思いました。そんな若い頃、よく聴いてた曲で、この曲を聴いてちょっと人の周りを見るようになったという曲です。聴いてください、シオンで俺の声。
つの間にか夢が瓦礫の中で錆びてた。俺は唾を吐いて昨日を蹴飛ばすしかない。俺は王様だと思ってた。俺の声で誰でも踊ると思ってた。だがしかし俺の叫ぶ声はピンボールさ。跳ねてるだけ。俺は王様だと思ってた。俺の声で誰でも踊ると思ってた。だがしかし俺の叫ぶ声はピンボールさ。跳ねてるだけ。そう、天狗になったらあかんす。はい、ということで、このライブで一つの山場です。中学生の頃から好きだったアーティストの曲をカバーしたいなと。ファンクラブにも入ったぐらい大好きなアーティストです。はい、もう多分こちらの席でトイレ行く人はもうセットリスト見たんで分かると思うんですけど僕尊敬するアーティストのファンクラブ80何番だったですね。会員ナンバーが多分めちゃくちゃ早かったと思いますけどね。その後はもうビッグな人になってしまって、もう今は手の届かない人になってますけど、そういや10年ぐらい前にピンクレディのミーさんと一緒にうどん食いましたね。めっちゃええ匂いそうですよすいません、今曲のあれ話から脱線しましたちょっと戻します。香りね、日本い、はい、ということで、ちょっとお聞き苦しい声ですが、まあ聞いてください。まあ多分知ってる人らばっかりだと思いますわ。まあ太ったな。まあ俺が言うもなんやけど、はい。彼も実はスミって言ってハウスロッカーズの後期のギタリストをやっていただいた、徳島のブルースマンです。大きな拍手、はい。髪はないけどテクニックはありますので、ぜひ。じゃあ知ってる方がいらっしゃったら一緒に歌ってくれても全然大ですよ。僕全然こんな声なんで全然皆さん歌ってくれた方が嬉しいなと思います。じゃあ聴いてください。咲いた赤い水
ートビー。拍手。僕に振られたんで僕が歌います。よいや、本当に言いますんですけど。なぜあなたが溶けちらっと見るたび泣きそうな気分になるの。 I will follow you 翼の生えた分厚で。 I will follow you あなたと同じ青春知って行きたいの。線路の脇の壺には赤いスイートピー。好きよ今日まであなた誰より。 I will follow you あなたの生き方が好き。このまま帰れない、帰さない。心に春が来た日は赤いスイートピー。終了とさせていただきます。ありがとうございました。根性の部屋、ありがとう。3部はバンドになります。